もう疲れてます。なんかいつもより来ない気がする。取られちゃったシナモン、シナモン。やだ、あなた何？ドロドロだけど手先が。この手だ、この手。これ持ってきな。ほじゃん、いてる。ほじゃん。ほじゃん。ほじゃん。何よ、アンジ取られたのがそんなに嫌。それはね、僕の場所なんだよね、あの腕、もう片っぽ腕が空いてるね。私お箸以上重たいもの持ったことない。シナモンはあんなにジャンプ力がないのよね。シナモン。シナモン。ラブちゃん、ラブちゃん。こっち向いてくれた。ラブちゃん。そうやって強くなるのよね。シナモンはいいの。ラブちゃんごめんね。ごめんね。ラブちゃんが来た。おお。ちょっと気をつけてくださいね。あ、でも大丈夫かな。ラブちゃん。そう、ちょっとドキドキなのね。はい、ここから戻って。